じように太い、いわば細長い蝶爪のようなものがぶらりと顔の真ん中からぶら下がっているのである。50歳を超えた内具は庶民の昔から内道上区部の職に上った今日まで内心では始終この花を悔やんできた。もちろん表面では今でもさほど気にならないような顔をして済ましている。これは千年に到来の浄土を活業すべき僧侶のみで花の心配をするのが悪いと思ったからばかりではない。それよりむしろ自分で花を気にしているということを人に知られるのが嫌だったからである。内具は日常の談話の中に花という語が出てくるのを何よりも恐れていた。内具が花を持て余した理由は2つある。一つは実際的に花の長いのが不便だったからである。第一、飯を食う時にも一人では食えない。一人で食えば花の先が金森の中の飯へと届いてしまう。そこで内具は弟子の一人を禅の向こうへ座らせて、飯を食う間中、広さ一寸長さ二尺ばかりの板で花を持ち上げていてもらうことにした。しかしこうして飯を食うということは、持ち上げている弟子にとっても持ち上げられている内具にとっても決して容易なことではない。一度この弟子の代わりをした柔道寺が草目をした拍子に手が震えて花を粥の中へ落とした話は当時京都まで喧伝された。けれどもこれは内具にとって決して花を悔やんだ主な理由ではない。内具は実にこの花によって傷つけられる自尊心のために苦しんだのである。池の尾の町の者はこういう花をしている全知内具のために内具の族でないことを幸せだと言った。あの花では誰も妻になる女があるまいと
しかし鍵花はあっても内具のような花は一つも見当たらない。その見当たらないことが度重なるに従って内具の心は次第にまた不快になった。内具が人と話しながら思わずぶらりと下がっている花の先をつまんでみて、年がいもなく顔をあからめたのは全くこの不快に動かされての所意である。最後に内具は内殿下殿の中に自分と同じような花のある人物を見出して、せめても幾分の心やりにしようとさえ思ったことがある。けれども木蓮やシャリオツの花が長かったとはどの教文にも書いていない。もちろん龍樹や目明も人並みに花を備えた菩薩である。内具は新丹の話のついでに食感の龍玄徳の耳が長かったということを聞いたときに、それが花だったらどのくらい自分は心細くなくなるだろうと思った。内具がこういう消極的な苦心をしながらも、一方ではまた積極的に花の短くなる方法を試みたことはわざわざここに言うまでもない。内具はこの方面でもほとんどできるだけのことをした。カラスウリを煎じて飲んでみたこともある。ネズミのいぶりを鼻へなすってみたこともある。しかし何をどうしても花は依然として5、6寸の長さをぶらりと唇の上にぶら下げているではないか。ところがある年の秋、内具の用を兼ねて京へ登った弟子の僧がしるべの医者から長い花を短くする本を教わってきた。その医者というのは元新丹から渡ってきた男で、当時は長楽寺の具蔵になっていたのである。内具はいつものように花などは気にかけていないという風をして、わざとその方もすぐにやってみようとは言わずにいた。そうして一方では気軽な口調で食事の度ごとに弟子の手数をかけるのが心苦しいというようなことを言った。内心ではもちろん弟子の僧が自分を説き伏せてこの方を心見させるのを待っていたのである。弟子の僧にも内具のこの策略がわからないはずはない。しかしそれに対する反感よりは内具のそういう策略を取る心持ちの方がより強くこの弟子の僧の同情を動かしたのであろう。弟子の僧もまたその予期通り、結局この熱心な勧告に成就することになった。その方というのはただ湯で花を茹でてその花を人に産ませるという極めて簡単なものだった。湯は寺の湯屋で毎日沸かしている。そこで弟子の僧は指も入れられないような熱い湯を
シノゾウはナイクがお敷の穴から花を抜くと、そのまだ湯気の立っている花を両足に力を入れながら踏み始めた。ナイクは横になって花を床板の上へ伸ばしながら、弟子のゾウの足が上下に動くのを目の前に見ているのである。弟子のゾウは時々気の毒そうな顔をしてナイクのハゲ頭を見下ろしながらこんなことを言った。伊藤はござらぬかな。石はせめて埋めと申したで。じゃが伊藤はござらぬかな。ナイクは首を振って痛くないという意味を示そうとした。ところが花を踏まれているので思うように首が動かない。そこで上目を使って弟子のゾウの足に赤きれいの切れているのを眺めながら腹を立てたような声で、伊藤は泣いてと答えた。実際花はむずがゆいところを踏まれるので、痛いよりもかえって気持ちのいいくらいだったのである。しばらく踏んでいると、やがて泡粒のようなものが花へでき始めた。いわば気をむしった小鳥をそっくり丸焼きにしたような形である。弟子のゾウはこれを見ると足を止めて独り言のようにこう言った。これを毛抜きで抜けと申すことでござった。ナイクは不足らしく頬を膨らせて黙って弟子のゾウのするなりに任せておいた。もちろん弟子のゾウの親切がわからないわけではない。それは分かっても自分の花をまるで物品のように扱うのが不愉快に思われたからである。ナイクは信用しない医者の手術を受ける患者のような顔をして、不精不精に弟子のゾウが花の毛穴から毛抜きで油を取るのを眺めていた。油は鳥の羽の茎のような形をして渋ばかりの長さに抜けるのである。やがてこれが一通り済むと、弟子のゾウはほっと一息ついたような顔をして、もう一度これを茹でればようござると言った。ナイグはやはり8の字を寄せたままふくふくらしい顔をして弟子のゾウの言うなりになっていた。さて2度目に茹でた花を出してみると、なるほど、いつになく短くなっている。これでは当たり前の鍵花と大した変わりはない。ナイクはその短くなった花を撫でながら弟子のゾウの出してくれる鏡を決まりが悪そうにおずおず覗いてみた。花は顎の下まで下がっていた花はほとんどそのように萎熟して、今はわずかに上唇の上で育児なく残然を保っている。ところどころまだらにも赤くなっているのはおそらく生まれた時の跡であろう。こうなればもう誰も笑うものはないに違いない。鏡の中にあるナイグの顔は鏡の外にあるナイグの顔を見て満足そうに目をしばたたいた。しかしその日はまだ一日花がまた長くなりはしないかという不安があった。そこでナイグは図教をするときにも食事をするときにも暇さえあれば手を出してそっと花の先に触ってみた。が花は行儀よく唇の上に収まっているだけで、格別それより下へぶら下がってくる気色もない。それから一晩寝て明くる日早く目が覚めると、ナイクはまず第一に自分の鼻を撫でてみた。鼻は依然として短い。ナイクはそこで幾年にもなく法華経書者の号を
ずぼんやり傍らにかけた右舷の画像を眺めながら、花の長かった4、5日前のことを思い出して、今は無下に卑しくなり下がれる人の栄えたる昔を忍ぶがごとくと塞ぎ込んでしまうのである。内具にはいかんながらこの問いに答えを与える妙が欠けていた。人間の心には互いに矛盾した二つの感情がある。もちろん誰でも他人の不幸に同情しないものはない。ところがその人がその不幸をどうにかして切り抜けることができると、今度はこっちでなんとなく物足りないような心持ちがする。少し誇張して言えば、もう一度その人を同じ不幸に陥れてみたいような気にさえなる。そうしていつの間にか消極的ではあるが、ある敵意をその人に対して抱くようなことになる。内具が理由を知らないながらもなんとなく不快に思ったのは、池能の相続の態度にこの傍観者の利己主義をそれとなく感づいたからに他ならない。そこで内具は日ごとに機嫌が悪くなった。二言目には誰でも意地悪く叱りつける。しまいには花の領事をしたあの弟子の像でさえ、内具は宝剣道の罪を受けるぞと陰口を聞くほどになったことに、内具を怒らせたのは例のいたずらな中道寺である。ある日、けたたましく犬の吠える声がするので、内具が何気なく外で出てみると、中道寺は二尺ばかりの木の切れを振り回して、毛の長い痩せた報い犬を追い回している。それもただ追い回しているのではない。花を打たれまい、それ、花を打たれまいとあやしながら追い回しているのである。内具は中道寺の手からその木の切れをひったくってしたたかその顔を打った。木の切れは以前の花もたげの木だったのである。内具はなまじに花の短くなったのがかえって恨めしくなった。するとある夜のことである。日が暮れてから急に風が出たと見えて、塔の風沢の鳴る音がうるさいほど枕に通ってきた。その上寒さもめっきり加わったので、老年の内具は寝つこうとしても寝つかれない。そこで床の中でまじまじしていると、
して